完封で辛いカープ、ボロボロは北斎負け。カープの左打者、内角低めに落ちる球を打ったのを見た記憶がない。ファンに対する誹謗中傷の野球を見せつけてきたことを理由に開示請求をしたい。ふざけんなよほんまに。交流戦怖い。でも普段見られない選手を見られるのは面白い。一人が打ち出すとみんなアホのようにつけど、一人が調子を崩すとみんなアホのように調子を崩してりゃ勝てない。50試合目で10試合目の完封負け、このまま行くと30試合近く完封負けするんじゃね。お気楽打撃コーチなんとかしろや。1アウト満塁から2者連続三振がこのクソみたいな試合でよかったね。ロースコアの展開とかだったら罵声の嵐でしょう。打線冷え冷えじゃね。ほいじゃまた明日。もうええわ、何回同じことを繰り返す。カープの1軍と2軍を行ったり来たりする野手の共通と思ってマーチャンスで三振する笑い。逃がさないとか言われて調子悪い中クリーンナップ打たされる坂倉もほんとかわいそう。ご視聴ありがとうございました。